さあ、それでいきましょう。選手、監督、コーチングスタッフの登場です。会員登録はお早めによろしくお願いしたいと思います。さて、川崎市もですね、いろんな一番が発表されました。
川崎市政令指定都市、全国で20政令指定都市あるんですが、それと東京の23区合わせて、この大都市の中で1番というものがいくつもあります。出生率が1番、ありがとうございます。死亡率は最低です、そして平均年齢が一番若い、そして、犯罪の認知件数が一番低い。その意外な声やめてくださいあと交通事故の事故件数、死亡件数も一番低い。要はですね、若くて元気があって死なない、そういう街であります。いろんな一番ありますけども、もう一つ私たちにとって欲しいもの、一番があります。皆さん分かってますよね。3連勝ついてきましたから、セカンドステージ大いに期待しておりますし、11月のチャンピオンシップ出場していただいて、そして名実ともに皆さんで一番を目指しましょう。どうもありがとうございました。本当に本当のこと愛されてね、ありがたいですね。しかも当たり前にスピーチが上手いですね素晴らしい。